ま、スーさんロングポールに注意ですね、これは。ロングポール。うわ、これ引っ掛かるのかね。アキラさん、キッズ。こういうのにさ、ね、そっち行ったの。これきついな。左サイドでスタンドあります。あ、今行けそう。そうとなればいっちゃう。あ、無理か。あー、危ないですね。さようならなし。つなげる。あれなしさん、あ、ソニーだ。やっほー。本当になんかバイバイみたいじゃねえかよ。で、ほんまにどっか行こうか。じゃあねあ勝てるか。おー、きっ。ねえ、でも CB ミーティングで会わんかったね、ノブさんと。だって俺、そういうの行かないもん。うん、俺もよく言うぜ。ね、同じバイク乗ってたのにね。ねえ、ねえ、合わんかったね。ねえ、合わなかったね。俺たち友達なのにね。うん、ねえ、なんでだろうね。ねまあその時ボールズやったかもしれん。ああ、俺で外装3つ持ってたから。おお。いろんな外装にチェンジしてたから。400のボルドール？その前はスペック2やったけど。400？ ボルドールはあの人。ああ、VTEC？ VTEC。楽しいの。でもね、デボよりやっぱりスペック2の方が面白かったかな。俺はスペック2だったけどね。そうなんだ。え？俺スペック2だ。スペック2。お、一緒やん。おかしいな。なんでそんなんかぶっとんだよ。でも僕あれでしたよ。CBX カラーの外装2つとスペンサーカラーの外装持ってましたよ。ごめん、そんな変態じゃなかった。外装3種類やった。そう、でも俺オールペンした。いや、もちろんピンクっすよね。赤い、どこでもいいよ。いや、ここいいじゃん、めっちゃこの道。この富士がね、綺麗やな。なんか、あ、富士山が見えないね。富士山は、ただちょっと見づらいですね。天気がいいと運良ければ見える。あ、でも小さいですよね。うん、もう浜松って静岡だけど、富士山あんま見えないです。まあでも、あの子の味方によりは富士山。気持ちの問題。気持ちの問題。あ、でもいいな、この道。そうですよ、いいですよね。俺もこの道走ったことなかったな。で、このめっちゃいいじゃん。もうちょっと行った先、圭一さん、新幹線と勝負できますよ。オッケー。勝てねえよ、リミッターがあるから。ここリミッターがあるんじゃ、リミッターが。リミッターなくてもビビるんじゃ。リミッター180までしか出ん。260までしか出ない。じゃあ、アキラさんはチャレンジできると思う。オッケー。いや、メーター読みだから、実測が245とかだから。それでもいいんじゃない。いや、こだまなら浜松止まるし、減速してるよ。そう、油断してるところ。うん、めっちゃ卑怯だな。減速してるとこね。そしてびっくりしたのが、なんか、まあ、別の、なんだろう、たまたま銭湯かなんかで一緒になった人が、お、5日間ぐらいかけて北海道を回っていて、で、俺は、時計回りに回っていて、でその人はなんかもうあっち行ったりこっち行ったりめちゃくちゃな動き方してたのに、多分4回ぐらい別の場所で会ってる。おい、またここでみたいな。稚内で会って、阿寒湖で会ってみたいな感じで。それ、それ、もう
それね、鎌だよ、鎌だよ、鎌これまっすぐなんでちょっと抜けてきます。はい。おでもなんかね、運命感じるね、それそう、あと、稚内で隣でキャンプしてた赤ジャケットの兄ちゃんがなんかいるなと思って、なんかなんだっけ、一番東側の岬のところでなんか、すいません、これ写真撮ってくれませんかって話しかけられてあれお前なんか昨夜、いや何日か前隣でキャンプしてたよなって、やっぱそうですよねとか緑のペットボトル覚えてますとか言われてそのだな。それでその夜はそいつと一緒にキャンプした仲いい。そうで2人で行動してたらあかんこで、その例のまた会ったようなおっさんに会って3人ともなんか、ま、あれこのメンバーってなんか初めてじゃないよなみたいなすげえな、出てこないですか。わーなんか見たかな、まあ自衛隊の駐屯地出ましたからね北海道何泊かしてて結局一人ぼっちだったのって最初の一泊だけだった。おお、すげえ。あとはもう大体その辺のキャンパーと一緒になったり、富良野でなんか隣のテントにいたおっちゃんとラーメン、北海道ラーメンすごいでかいっすよね普通盛りでもって、九州のラーメンなんてビビッチっすよって思って見たら福岡ナンバーだったはいいんだよ、九州は替え玉の文化だからいいんだよって言われる九州でラーメンはおやつだって言ってますあってるか、すげえ。連中取れんのはかわいそうやな。あ、増えたとしても 4.5 連休ぐらい。4.5 か 4.5 か。あのね、もうやるとしたらレンタルバイク。ああ、やっぱレンタルバイクか。うん、あの飛行機で行くのが一番早い。うん。ああ、飛行機でパーティー行って向こうで借りて。うん。それやったよね。それやったら2泊3日でも行ける。うん。おお。じゃあ向こうでも2000借りて。そう。あの結局ね、あのフェリーだけで1日かかるから。そう。ああ、そうか。距離ありますもんね。フェリーは本当に宿と移動を兼ねてあの値段だったら結構ありなんじゃないか。まあね、いやでも高い、3万するしあれ片道。これ2万6000とかそんぐらいだったような。あ、それシーズンオフじゃないかな、オンシーズンやと3万。いや、夏休み新潟から。え、マジで？あ、新潟か。俺いつも敦賀から乗るから。ああ、俺は写真でいいよ、うん、写真と動画くれたら俺それ YouTube にアップして行った気になる。行ってきました、うん、行ってきました。大丈夫だよ、あったあれよ、あの2年前の動画が全部残ってるよ。じゃあそれにしようかただバイクは SR やけどね。ああ大丈夫よ、映ってないからちょっと拡大ズームしとくよデジタルズームにしとくから大丈夫。そうね、ほぼ全部残ると思う。初日の雨以外は残ってるかなもう4時だぜ、皆の衆。お早っ、あと1時だ、あと1時さっき確認したんですけど、あと1時間で閉まりますんでマジか。マジか。そうなんですね。もう、まあ、X 下にカフェ。はい。そんな早いの。5時まで帰ってるんですけど。おー、マジ。まあ、これ真っ直ぐ行ったら着くんで。うん、大丈夫です、大丈夫です。まあ、別にこのツーリングだけでもええけど逆に空いてるかもしれない。ああ、うんうん、そうですよ、この時間なら出てるかもしれませんね。コンビニでミレーニア買えばいいんじゃない。ああいいね。おはレーニアする。そう、おはレーニア、
あ、モンスターエナジーですね。こんだけ人間が6台も走っていてすげえな。そうですね。すげえ。多分なんか言われてるよ。すれ違うんじゃない。絶対すごいと思うんですよ。純正が最高だよ。すごい説得力がある。でしょ。ね。でしょ。うん。純正マフラーは最高で最強です。ね。マフラーもう1セットあるよ。わけがわかんない。マフラー2セットうちにありますよ僕は。本当。1個は。衣つけてつけちゃえ。衣つけてつけたら多分いけるよ。自分編集遅いから1ヶ月ぐらいかかるよまだ。だから皆さんを見て判断すると。一番細くなやり方の。俺は篠谷さんの見てから追加するよみたいな。俺さ、ノブさんでもキャップするでしょ。しないよ、今日はもうしないよ。3時ぐらいまでに帰ったんだったらまだやるけど、今日はもうやらないね。今日は無理。やんないの？あの、いつも以上に質が下がる。最速のノブさんの。いつも以上に質が下がるよ。やってもいいけど。ただ本当に何もせず、ただみんながゲラゲラ笑ってるのだけ上がって終わりだよ。そうそう。おお、ここか。いっぱいだな。古民家を改造したところですね。あ、結構いるじゃん。だって、砂利なんだよね。そうです。砂利。あ、結構いっぱいいる。いっぱいいる。結構いるな。ここはある意味カラスカフェ。ああ、コーヒー一杯のためにセキュリティ。みんな繋がってんのこれ。みんな一応繋がってると思うよ。あれ繋がってるんじゃないですか。カマでーす。タバです。タバです。いないいない。グッチで。あきらさん、関山にのスマートインターってどっちの方だ。あ、じゃあ俺そっちの方面行きますんで、ご案内しますよ。うん、はーい。ゴールドナッシュ探せんと行きます。で、この T 字の交差点ですね、今、ここを左です。ここを左。はい、ここ左行きます。で、浜の湖パルパルのところで探しておきますので。忍者多いな。多いな。全部忍者やもんな、うん、俺今日走ってたらさ、目の前に5大忍者1000いたんすよ。結構引いたっすなんか、うん、びっくりした。ごめん、今エンディングと撮った早いなおい。ごめんごめん、今ね、ちょっとトークオフしてたからさ、ごめんね。おい。トークオフのやり方がわかんない。あのね、ボタンワンクリックするだけです。あの、上を一回クリックで。上一回クリックで。で、復帰するときまた、ワンクリックで大丈夫。もういいや、もうグダグダだからもうわけわかんない。まとまりがない。愛知方面、名古屋方面行かれる方、はい、名古屋方、はい、あの信号、目の前の信号、あれを右折してください。はい、了解です。じゃあ皆さんありがとうございました。バイバーイ。ノブさんありがとうね。バイバーイ。またみんな、あのヴィーナスで会いましょう。またね。バイバーイ。ありがとうね、お疲れ。はーい、まだ繋がってるぞ。
繋がってるぞ。やっと。あ、キューが。あれ、名古屋方面行ったの、篠谷んだっけ？そう。あ、そうなの？繋がってる？まっすぐ行きます。あ、はい、お疲れ様です。行くとそうですね、もう、細い方向になりますんで。あー、しまった。はい、シールド立ててなんか。はい。あ、お疲れっす。またねー。ありがとうございました。シールド立ててねえや。あ、丸いやつ大丈夫っすよ。ナッシーさん、早いな。うん、今立ってた。おい走りながらできんの、うん、普通はできないっすよね。俺は止まらずに徐行って行っちゃいます。いけるか、いけるか、はい、開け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 、よし、開いた。これ一人ずつやんないとダメなのか。ああ、そうですね、面倒です。俺はその間にシールド立てたよ。マジですか。なるほどなるほど。今だ。あ、このマーク X はやばい。先行かした方がいい。やばい感じ。あ、絶対先行かした方がいい。いやいやいや。お前みたいやばいね。やばいでしょ。やばいね。やばいね。やべえ。いやーやばい。あれはやばい。俺は別に今エンディングとか撮ってないよ。特に撮ってないです、ね、撮ってないから、好きなだけ喋ってもらって大丈夫だよ。2人は浜松で降りんの？自分たちは三方原で降ります。ああ、三方原。はい、三方原ってあんの？三方原はですね、パーキングエリアでスマートアイシーがですね。ああ、なるほどなるほど。最近そういうのがあるの、はい。そうなん、浜松西からだと降りです、下道に時間がかかってしまうし、浜松で降りちゃうと逆に戻ってこないといけないんで、うん、なるほど。その三方場あたりが行き、降りかなと思います。いやー、やっぱクルコン楽だな。あー、いいね。これナシさん機械式クルコンですね。でも3000円だもんな。ちょっと俺には手が出ないな。これで3000円かってやっぱり思う。思うよね。ナシさん、今何キロですか？82。これも82。あ、ぴったりだ。あ、じゃあナッシーが使ってるのはスロットルを固定するやつ。あのレバーで。あそこに懐いてるやつ、ね。あ、そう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 。なんか。あれちょっと、あれで3000円はちょっと手が出ないな。ちょっとな、1000円だったらいいと思う。でもなんか最近 3D プリンターで作ったのが1000円ぐらいで売ってるよね。へえ、それが強度あるかどうか置いといてね。強度が怖いですね。多分回っちゃうんじゃないかな。あ、それってなんかスロットル押し付けて止めてる感じなのかな。ブレーキラバーに押し当ててるっていう感じで。ああ、なるほどなるほど。でもこれ先週つけてみて、今回初めて高速乗ったけど、これは楽ですね。もう、レビュー動画作れよ。レビュー動画、レビュー動画作ったら俺のチャンネルであげるからさ。じゃあ私たちはもうそろそろ降りますんで。別に降りなくてもいいぞ。いやいや、降りるよ。どこ行くの。下手下に曲がっちゃいます。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。またねー。じゃあ、また来週。また来週。じゃあ、俺はここで降りますので。あっという間でしたね。まあ、もう間違いなかったです。じゃあ、お疲れ様でした。はい、お疲れ様です、はい。ありがとうございました。失礼します。はい。ということで。今日はのぶみ終わりました。いや、のぶみじゃないな、そばみだな。そばみなのかのぶみなのかちょっとわかんないですけど、今日は内容が濃すぎる。まず一番最初にしのやんさんと合流しようとしたら、高速道路の火災で途中でピックアップしに行く。そして粟ヶ岳に登って、今度は信玄まで、信玄に行ってから
今度は弁天島まで行って、そしたら今度 YouTuber のスーさんに会う。そしてそのまま串谷カフェに行き、あのカラスさんの来た串谷カフェ、俺はカラスカフェと呼んでいるけど、そこに行って、そして解散して帰ってきたと。今日は内容濃いね、濃すぎるよ。そして朝言っていたライブビューモニターの故障は未だ治らず、だから今日はスマホをライブビューモニターの代わりにしてずっと使っています。次回のぶみがいつあるか分かんないですけど、ぜひ皆さん時間とか都合よかったらのぶみに来てもらえればなと思います。じゃあまた会いましょう。